はい、皆さんこんにちは、なつきです。今回はビリーアイリッシュを鉛筆で書いてみました。では早速書き方解説していきたいと思います。制作時間は約10時間でした。いつも5、6時間で書くんですけど、今回は少しいつもより顔を大きく書いたんで、それの10時間かかったのかなと思います。使用した紙は A4 のケント紙で、使用した鉛筆は三菱のハイユニとなってます。鉛筆画を描くにあたって、人によって本当に道具や紙っていうのは好みが分かれてきます。なのでいずれね、その紙の種類であったり鉛筆の種類とか、鉛筆画に使える道具っていうのも紹介できたらなと思ってますので、鉛筆画に興味がある方はぜひチャンネル登録よろしくお願いいたします。と言ってるうちにもう片目が完成してるんですけど、僕は片目ずつ描くことが多いですね。で、目は黒目を描いて、白目を描いて、まぶたやまつげ、下まぶたを描いて、目の中の光の反射、水の反射ですね、目の水分の反射を描いて、まつげじゃない、眉毛を描いてっていう工程で描くことが多いです。目は自分が描きやすいって思った順序で描くのでいいんですけど、僕は黒目から描くのが描きやすいなと思ってます。目は本当にシビアで、少し黒目の位置がずれていたりとか、まぶたの開き具合が弱いだけで、その両目の焦点が綺麗にカメラ目線になっていなかったりとかっていう、ズレが出やすいし、ズレに気づかれやすいパーツだと思います。鉛筆画とデッサンってよく同じように考えられがちなんですけど、全然描き方が違くて、デッサンのように描きながら形を探っていくっていうことが鉛筆画ではできません。そういうことをしていると紙がどんどん傷んで、ぐちゃぐちゃになっていきます。もう修正できないようになっちゃいます。そもそもその筆圧であったり、使ってる鉛筆の使い方や選んでる紙がまず違いますので、初めに何て言うんですかね、そのモチーフにしてるのをしっかりと見て、それに最短で近づいていくっていうのが鉛筆が上達する近道なんじゃないかなと思います。今ちょうどビリーアイリッシュのほっぺたあたりを描いてるんですけど、肌を描くときの注意点ですね。ビリーアイリッシュは特に女性ということもあって、肌のキメがとても細かいです。なのであまり筆圧をかけすぎずに、暗い影の部分を描いていくのに注意しました。鉛筆画を描くときの注意点として、筆圧をかけすぎないっていうことがあるんですけど、かけすぎちゃうとその紙が鉛筆に負けて、描いた跡が筆跡として消しても残っちゃいます。惚れてしまいます。なので柔らかく少しずつふわふわふわっと乗せていくイメージで描くんですが、鉛筆には 10B から 10H まで濃さに種類があります。 10H に近づけば近づくほど色は薄くなって、 10B に近づけば近づくほど色は濃くなっていきます。と 10H では 10B のような濃い表現っていうのは、どれだけ時間をかけてもきっとできないと思います。なので暗いところは濃い10B、10B とまではいかないんですけど、 5B とか 6B をよく肌に使いがちなんですが、あんまり良くないと思います。なぜかというと、その B の数字が増えていくと、なぜ黒くなるかというと、その鉛筆っていうのは黒鉛でできてるんですが、その粒子がですね、粗くなっていくんですよ。 10B に近づけば近づくほど鉛筆の黒鉛の粒子は粗くなっていきます。なので、こういうふうに肌のキメの細かい方の肌を描くときっていうのは、あまり粒子が粗いので描くとザラザラした質感の表現になってしまいますので、難しいんですが、極力筆圧をかけずに、柔らかく濃い B を使いすぎずに、少しずつ塗り重ねていくっていうのが肌を描くポイントです。今ちょうどベロを描いてるんですけど、僕実は多分ベロを描くの初めてなんじゃないかなと思いました。もしかしたら描いてるかもしれないんですけど、特に描き慣れてなくて、しかも初めて描くベロがトルネードしてたんで、探り探り試行錯誤しながら描いていきました。ここまでで顔のパーツ、目、鼻、口、眉毛と描き切ったんですけど、その各パーツの細かい描き方解説っていうのも用意してます。これからもうちょっとね、詳しくもっと掘り下げた解説動画も作っていこうと思っています。で、間もなく髪の毛を描き出すところなんですけど、僕たちから見てこの左側の髪から描き出します。僕右利きなんで、極力左にあるものを先に描きたいんですけど、なんかこれ今から髪の毛を描く時の注意点として、描き方というよりかは、この手がですね、空中に浮かして髪に手をつけずに描くことが結構難しいんで、どうしてもやっぱり無意識のうちに手を髪の上に乗せて描いてしまいます。なので今このビリヤリッシュ、せっかく描いた
顔の上に手を乗せて描いちゃうっていうことがよくあります。それは本当にずっと地道にこう描いてきたものが手で擦れて消えちゃったり伸びちゃったりするんで、本当に絵を描く上での注意ポイントですね。特に鉛筆画やデッサンではこれ注意して描くんですけど、髪の毛の左側の部分を先に描いてから顔を描くとってとても難しいんで、僕はいつも髪の毛を最後に残してるんですけど、まあね、今回実はこれ手の甲注意してたんですけど、手の甲じゃないわ、手のひら乗せちゃってて、結構長い枝乗せちゃってて、少し右側のほっぺがぼやけてしまいました、まあ、でも幸いにも鼻とか目に当たってなかったんで、まあ、ほっぺた少し最後修正して元に戻ったんで、まあ良かったです。と、間もなくこの髪の毛を描き終わるとこのビリアリッシュ完成になります、このチャンネルではですね、鉛筆画の描き方をメイキング動画に合わせて解説しています。鉛筆画をこれから始めてみたい方や絵にトライしたい方、新しい趣味を探している方いらっしゃいましたら、ぜひチャンネル登録の方よろしくお願いいたします。本当に鉛筆画っていうのは描けば描くほど上達していくんで、まあなかなかね、鉛筆画って始めるのハードル高いのかなと思いますけど、鉛筆と紙があれば始めることできますので、あと時間もまあなんていうんですかね、仕事終わってから寝るまでの空いた1時間で僕は描いています。その1時間これ10時間かかったんで、約10日間ぐらいかかったんですけど、まあ、描いててとても楽しいんで、なんていうんですかね、その頑張って継続するというよりかは楽しいから続けれるって感じです。ってことで間もなく完成になります。最後までご視聴ありがとうございました。